ルーの海外ドラマ直行便。さあということで、前回に引き続きスーパードラマ TV さんのオファーのもと撮影させていただいてます。ありがとうございます。いやもう本当にありがたい限りで、と言いますとも私は改めまして、福岡のラブ FM というラジオ局で、番組を担当してます。でそのラジオ局の中でも海外ドラマ好きということで、ラジオ局の YouTube チャンネルで海外ドラマ直行便という番組を担当させていただいているんですが、まさかのスーパードラマ TV さんの番組をいくつか紹介していたら目に留めていただきまして、ありがとうございます。とまあこの辺でいいでしょうかね。この辺でいいですかね。はい、ということで早速いきたいと思います。私も皆さんと同じただの海外ドラマ好きです。私よりも多分好きな方たくさん見てらっしゃる方いらっしゃるかと思いますが、今日は一緒におすすめのドラマ、楽しんでいただけたら嬉しいなと思います。ということでご紹介するのはこちらのドラマです。さあということで今回ご紹介するのはこちら、じゃじゃん、スワット。いります。私今思ったんですけど、もう最初からこれ多分スーパードラマ TV さん見てる人はこれスワットやろうってもう分かってると思うんですけど、そうです、スワットをご紹介させていただきたいと思います。まあ現在はシーズン3までスーパードラマ TV で放送終わってまして、なんと8月20日から待望のシーズン4の放送が決定しています。ということで今日はスワットをご紹介していきたいんですが、聞こえてますか、このテーマソング。あー懐かしいと思った方もいらっしゃるかもしれません。どなたももしかすると一度は耳にしたことあるかもしれません。このテーマソング、反逆のテーマというタイトルなんですけれども、実はこのスワット70年代に人気を博したテレビドラマ特別狙撃隊スワットが現代版として復活しています。で、あのテーマソングはそのまま使われているんですけれども、設定はねちょっと変わって現代版となっています。というのも LA という場所は変わってないんですけれども、時代が大きく変わりまして、人種であったり男女であったりっていうのが、今回のこのスワットではメンバーの中に、スワットメンバーの中に入っているという、そういった、なんだろう、あの当時とは違うスワット、まさに今の実際に存在するスワットを垣間見ることができるようなドラマになっているのではないかなと思いますが、続いて見どころをご紹介しましょう。さあということでこのスワットの見どころ、じゃじゃん、映画並みのアクション。これはすごいよ、お金かかってます。本当にもうびっくりするような、まあスワットが出動するということは、まあ、相手もそれはそれは驚くような凶悪犯ですよね。なんでもうカーチェイスはもちろん毎度のことですし、ヘリからの攻撃であったり、あともう船の上、もうなんならビルの上、もういろんなところで派手なアクションを楽しむことができます。でこのアクションシーン、毎回毎回本当にすごいなと思ってるんですけど、なんと俳優の皆さん本人たちが挑んでいるということもありまして、もうねなんかそれを思うと怪我しないのかなってやっぱ心配になるんですよ。もう本当にこの方たちは俳優、もちろん俳優さんですよ。でもやっぱりその普段だったら代わりのねスタントマンの方が登場するかと思うんですけど、ほぼ、実際の俳優さんたちが演じられてるっていうことで、もうそれを知った上でこの映画並みのアクションシーンを見ると、もうすっげーしか言えない、そんなシーン盛りだくさんです。でそのアクションシーンも素晴らしいんですけど、もう一つね皆さん見逃せないといえば、主役の本堂を演じていますシェマー・ムーアでしょう。もうとりあえずかっこいい。
うなずいてます。本当にで、ね、見た目はもちろんなんですけれども、この本堂という役は海兵隊出身でスワットに、所属している、まあ、今回はそのチームのリーダーを、務めるようになるんですけれども、その本堂の持つ心の優しい部分と、そして厳しいところで、さらには仲間を思う気持ち、もうこれはね、もう男女関係なしにグッと来ない方はいないのではないでしょうか。ということで続いてはそんな本堂の私の大好きなセリフ紹介したいと思います。さあ皆さん、このスワットの中でよーく聞こえてくるセリフがこちらです。じゃじゃん。 Stay liquid Stay liquid ですね、液体らしく、まあ、液体のように柔軟に動くんだよというのを本堂はチームの合言葉に、メンバーを率いています。で、この Stay liquid よーく聞いてたんですけど、シーズン3のね第13話のタイトルが液体らしくになってるんですよ。これ本国の方のタイトルでも。でなぜかというと、実はシーズン3で、日本ロケが行われまして、もうねびっくり、ちょっと噂によりますと休日の都庁をお借りして、ヘリが飛んで、ドローンじゃなくてよ、ヘリが飛んでド迫力の映像が流れたりとか、あと人気俳優の小沢幸雄さんが、まあ、情報屋役で登場したりとか、もうねなんか、これ日本に本堂がいる、日本にスワットチームが来てるよみたいなシーンがあるんですよ。で結構ね、渋谷の街中であったり、あと秋葉原も行きましたかね、歩いてると、ま、その貸し切ることはやっぱりなかなか厳しいので、普通にこうエキストラというか通行人の方たちがずっとあすごいあすごいって撮ってるようなシーンとかもあって、なんかそこも含めて私はすごい嬉しいなって思ってたんです。で、この日本ロケ、東京ロケに関して、主役を演じているシェマームーアは本当に日本に来ることができて嬉しかったので、このスワットチームによると、日本にはスワットファンが多いから今回ロケ地に選んだのを理由の一つに挙げていらっしゃるということで、なんかこれもやっぱり嬉しいなと思うし、シェマームーアは今回4回目の来日だったんですけど、来るたびに日本のことが好きになっているというふうにインタビューでも話してましたし、ちょっとネタバレ、まあ、どのシーンかは言いません。彼がとあるお寺で東京タワーをバックに電話をするシーンがあるんですよ。もうね、東京行きたい、私も聖地巡りしたいよって思うよ。だってなかなか LA に行ってスワットの聖地巡りってできないんですよ。まあ、今コロナ禍ということもありますし、行ってそんな、なんかどこ飛んでるか分かんないヘリから私飛び降りることなんてできないですし、けど東京だったら、あ、多分ここだろうな、多分この場所だろうなっていうのが分かるんで、ぜひ日本のスワットファンの皆さんには、東京にね自由に行けるようになりましたら、この聖地巡りっていうのもやってもらいたいなと思います。で、このステイリクイッド、この本堂の合言葉である、チームの合言葉である液体らしくっていうのがそのまま、現代のタイトルになっているっていうのも、これは見逃せないポイントかなと思いますので、ぜひね皆さん、再放送もあるかと思います、シーズン3の第13話、これは必ず見ていただきたいと思います。とまあ散々主役のシェマームーア本堂について語ってきました。でも私が一番好きなのは本堂ではなくなってしまったんです。シーズン1まではもちろん私は本堂が一番好きでした。でもシーズン2始まる直前に、ちょっとすいません、この人のことを愛してしまいました。じゃじゃん、デイビッド・ディーコン系、演じているのはジェイ・ハリントンさんです。はい、ディーコン、ディーコンね、常に冷静沈着、まあ、今回のチームでいうと、まあ、サブリーダー的なところの位置になるのかなとは思いますが、本堂の、ね、相談役としても活躍しているこのディーコン、実はシーズン2がここ日本で放送される直前に来日されました。そしてなんとここ福岡にも
やってきてくれて、実は私の時あの司会を担当させていただいて、インタビューまでこのディーコンことジェイ・ハリントンさんにさせていただきましたが、もう本当にかっこよくて素晴らしいんですよ。まあ、今回ねこのスワットのこのまあなんていうんですか衣装着てるんですけれども、これ実はその時にスーパードラマ TV さんに準備していただいて私お借りしたものなんです。で本当に着るんですかって言われながら本当に着ますっていうことで、あの当日着たんですよね。で試写会、まあ、お客様入っての試写会の時は、まあ、スーツ姿でインタビューをして、まあ、ちょっとねいろいろシーズン2についての見どころなんか聞いて、でその後にインタビューがあったので早速これに着替えて、はじめまして改めましてよろしくお願いしますルーと申しますって言ったら、あのディーコンがめちゃめちゃ喜んでくれて、やばいねってなって、でもちろんこのねハリウッド俳優さんですから、もうたくさんお付きの方もいらっしゃいますよ。それなのにその方たちをこう押しのけて、ちょっとルーおいでって、なんだなんだ隣の部屋に出て行って何が起きるの何が起きるのって、多分スタッフはその時ざわついてたと思います。変な空気私は感じてました。冷や汗を感じてました。でそしたらここに扉があるから、そこからガッチャって開けて銃の形をして入ってきて、手を上げろからのインタビューどうかなと、まさかの演技指導をしていただいて、でもちろんその後私は大根役者でも全然できなかったんですけど、それでもねやっぱりそのサービス精神の旺盛さっていうのはさすがかっこいいなと思いました。でとはいえやっぱりその役柄、このディーコンの役柄っていうのもすごくこう冷静沈着真面目なっていうところがあって、ジェイ・ハリントンさんも実際にすごくこう冷静で、賢い素晴らしい俳優さんだなって、いろんなことを一生懸命考えて、打ち込んでいらっしゃるなと思うんですが、今日はちょっとだけ許可下りるかな、ちょっとだけ裏話をねさせていただきたいなと思うんですけど、結構いろいろ聞いたんですけど、まず一ついきたいと思います。実際にその監修に本当のスワットの方が参加されてるそうなんですよね。で、ドラマの中で使ってる武器あるじゃないですか、例えばああいうマシンガン的な銃、あれとかも全部本物らしいんです。もちろん実弾は入ってませんよ。でもだからものすごく重いらしくて、でメンバーの一人クリスを演じている女優さんに関してはシーズン1から比べると、シーズン1の終わりには腕がねもう筋肉で太くなっちゃって、ちょっと体型が変わってるっていう話なんかもしたり、あともう絶対怪我しちゃいけないし、でもうアクションは派手なんで、もうトレーニングがでもみんな本当に大変だっていう話聞きました。びっくりするぐらいのトレーニングを日々重ねている。でそしてもう一つ嬉しかったのは、メンバーみんなでよくグループチャットしてるそうです。本当に仲いいんですって。これ聞くと、あのね絆って、そっか、その撮影現場だけじゃなくてそのプライベートでも何かこうつながりがあるから最高のチームだな、誰一人欠けることなくシーズン4シーズン5まで更新決まってますから進んでもらいたいなと思ってるんですけれど、さあということでこの時間がやってまいりました。似顔絵のお時間です。ごめんなさい悪くない、甘勇気いるよ、これ甘勇気がいるんですけど、パッとメンバー書かせていただきました。ちょっとねクリス私失敗してしまったんですよね。警部の方っていうか上の方の方に似ちゃって困ったなって思ったけどまあいいや、はい、ということでさっき中途半端に終わりましたけれども、スワットシーズン4いよいよ8月20日金曜日から日本独占初放送、ここスーパードラマ TV でのスタートが決定しています。でさっきねそのメンバーかけることなくと言ったんですが、どうやらね予告編を見る限りは今回若手3人のメンバーがライバルになるなんていうシーンがあったんですよ。こんなに絆を築いてきたのに一波乱あっちゃうの、いやいやどうなるかわからない、まあ、そういったところにも注目してほしいですし、今回シーズン4の第1話っていうのは結構ねシリアスな内容になっています。
というのも、まあ、このコロナ禍のパンデミック、そして、BLM 運動ですよね。これによって LA の街が大変なことになっています。そんな中、本堂が一体どの立ち位置なのか。彼は、黒人男性なんですけれども、警察、まあ、SWAT 側に立っている、まあ、こういったところからお前は裏切り者だなんていうシーンもね、予告編には出てましたけれども、その今のアメリカが持つ問題であったり、なかなかこう普段は私たちが感じることができない闇の部分というのも描かれています。で、今回新しくスタートするシーズン4のエピソード1なんですが、実はシーズン3の最終話のために作られていたということなんです。でも新型コロナウイルスの流行によって、残念ながらその撮影が中断して、今回シーズン4のエピソード1に持ってこられたということなんですけど、その間にアメリカでは BLM 運動が起きたり、まあもちろんパンデミック世界的に流行ったりと、もう本当にね、この1年ぐらいで大きく変わったと思うんですよ。で、プロデューサー陣であったり制作陣もみんなが一緒になって、そのシーズン4のエピソード1のために話を作り変えて収録したということですので、これはね、普通に考えてだいたい最終回ってもうクライマックス、そのシーズンの締めですよね。ここ一番の盛り上がりきたなみたいな、じゃあ次シーズン4まで待とうねっていうような感じかと思うんですが、それがひょいっとシーズン4のエピソード1に移動したということは、もういきなり最初からクライマックス級の話が待っているということですので、ぜひ皆さん8月20日からスーパードラマ TV にて日本独占初放送 SWAT シーズン4、途中から見ても絶対楽しめる内容となっていますので、ぜひぜひ一緒に楽しみましょう。暑いのかな、これで。大丈夫。何出してんすか。あれ、これはね、そのジェイ・ハリントンさんがシーズン2の前に来日した時に実際に本人からいただいたうちわです。はい、多分ジェイさん日本語分かってなかったと思うんですけど、でも思い出の品として今日は大事に持ってこさせていただきました。お疲れ様でした。ありがとうございました。